スープストックのサラダ初めて買ったんだけどさ、うん、超豪華ね、うん、あるんだねサラダ。なんか最近見かけるようになった。高くない？スープストック一番高い、あのね、サラダが一番高い。お金持ちさ、お金持ちえ今度行くんでしょ、今度行くんでしょ。私いつもスープストック高いなって思ってさ、うん、だからなんかたまに行く、いつもスープストックですって行くことにはできない、さすがに。お金持ちです。だって昨日も一昨日もがコンビニとかでご飯買ってて、お金持ち。あやなも買ってるでしょ。私マジで買ってないよここリハ期間。え嘘だ、いつ？リハ期間コンビニで買ってないよご飯。買ってるよ。買ってないよ一回も。じゃあ誰？家からトウモロコシとかおにぎりとかサラダとか持ってきてるよ。昨日もサラダ持ってきた。えらい。一回だけやれよカフェの。そうだよ。いやだってあれはあれだもん。何？あれはあれじゃん。あれはあれ。あれは経費で落ちるやつだ。ほら経費で落ちるから。経費で落ちるやつだから。経費で落ちる日は篠崎さんはご飯を買います。そうよ。でもその日もご飯をそう持ってったけど、ね、篠崎さんは高いコーヒーを買います。それでそう経費で落ちるときは贅沢するの経費だからなんかねレッスン時間がめっちゃ長いと、あれなんだっけ、うん、何時間が何知らないけど、なんかあるらしいよ、ね、10時間の手前は何時間 ?8?7? 私聞いたことないもん、そのちゃんとしてる。聞いたことない？うん、あやなからしか聞いてないのよ。やば、周りの人誰も言ってないのよ本当に出るのかな出るよ、うん、出たことないけど、やったことないけど、わかんない、だからわかんない。初めて、初申請です。どうした？初申請。その情報はどっから来たの？いけるよみたいな。普通にもう何年も前からあるんだよ、この制度。なんで初申請なのよ、じゃあ。だからその10時間、リハ時間とかなんか仕事が10時間続いても、うん、お弁当が出ると出ないのよ、うん、ご飯代。あの日出てるじゃん。だから2食なの、あの日は。10時間だと2回分。でもなんだ、8時間だかなんだかが1食分なの。忘れちゃったけどな。今日一声出て、今日一大きい声らしい。本当だよ。やば。経費で落ちなかったら大丈夫。そんなことない。だってプリン本当に美味しかったもん。あれはもう経費で落ちなくても。やばい、経費で落ちるプリンをもらう。やばい、またまとめられる。篠崎経費でプリンを食べるってまとめられる。うん、ちょっとマスク外して素顔見せてください。素顔は口が裂けているよ、驚かないでね。ねえ、困惑困惑されてる。隣の方が困惑してます。困惑してます。今のとこを切り取ってあげてどこ？美人でしょ、どっち、うんうん、口が裂けてる方。口の裂けてる方、うんうん、おまけって言ってそこも切り取ってあげてぜひともお願いします。口が裂けているよって。そうだよ言ってて恥ずかしくないのかな。なんで恥ずかしいの？全然恥ずかしくない。ねえ、さすがに一人ではやらないかもしれないけど、なんかサッホーとか同期でいるとやっちゃうんだよね、こういうことね。あ、シカトでーす。シカトでーす。明日の朝が早すぎておかしくなってるの。切り抜きをご覧のあなた、私のオンライン話し会に来てね、お願いします。